皆さんこんばんは、ウトケーキです。今日はですね、 FA シリーズの紹介を、ジノシリーズに引き続きさせていただきたいと思います。 FA シリーズっていうのはですね、普段僕が愛用させていただいてまして、家にですねもう複数台ある感じになってます。で、結構カラーバリエーションもいっぱいあって、今回ですね、出たばっかの黒い鍵盤のモデルを、使わせていただきたいと思います。非常にですねかっこいいね。で、結構ね弾きにくいんじゃないのって声もねいただくんですけど、全然鍵盤普段弾いてる人だったら気にならないと思いますね。いろんな、機能が盛りだくさんなので、最後まで見てってください。よろしくお願いします。はい、早速 FA の音色紹介に行きたいと思います。 FA の音色選びはですね、これ非常見ていただけると分かる通り、ジノとほぼ一緒ですね。カテゴリー別にこう並んでますので、このボタンを押せばキーボード、このボタンを押せばベースといった感じに選ぶことができます。で、フェイバリット機能っていうのもジノと同じなので、これわからない方はですね、ぜひジノの動画を見て来てください。で、今日はこのフェイバリット機能に紹介する音色をもうあらかじめ仕込んできたので、これで音色紹介をしていきたいと思います。ではまずピアノの音色聞いていただきたいと思います。はい、じゃあ続きましてエレクトリックピアノの音色聞いていただきましょう。続きまして、オルガンの音色いきたいと思います。はい、続きまして今度はストリングスの音色紹介したいと思います。これはですね、S1、S2 を使って、奏法というのも切り替えながらちょっと演奏してみたいと思います。じゃあ続きまして、シンセサイザーの音色の紹介をしたいと思います。
続きまして、ドラムの音色になります。じゃ続きまして、スプリットデュアルの話をしたいと思います。こちらもですね、ジュノ同様にスプリットボタンを押すだけでこのようにですね、パート1に、左右分割で、2つのパートを演奏することができます。でこの FA にはですね、リズムパターンもいっぱい入ってまして、例えばこれフレーズごとにですね、フィルインだったり最後のエンディングだったり曲のイントロだったり、こういうパターンも入っております。例えばこういったパターン、これに合わせて、先ほどスプリットを組んだ音色をちょっと弾いてみたいと思います。続きまして、今度はですね、デュアルですね。こちらもデュアルボタンを押すだけで、このように今度は縦に、これもジュノ同様ですね。カラーになってて非常に分かりやすいですね、これは。で今、ピアノとストリングスが重なっております。こんな感じの音色です。ストリングスの方が音量がでかいなと思ったら、このレベルに合わせていただき、こうボリュームを取れば簡単に音量バランスが調整できます。続きまして、ライブセットの紹介になります。ライブセットっていうのは、先ほどはですね、スプリットデュアルで2パートまで使ったと思うんですけど、今度はですね、16パート重ねたり分けたり、自分の好きな感じでですね、組み合わせて音色を作ることができます。僕が作ってきた音色はですね、1から7だから7パートの音色をスプリットとレイヤー、レイヤーってデュアルですね、これを組み合わせて作ってます。どんな音色になるかっていうのをちょっと弾いてみたいと思います。続きまして FA のですね、機能の一つ、一番重要なところでもあると思うんですけど、曲作りができるってところですね。どうやってやるかっていうと、シーケンサーボタンっていうのがここにありますので、これを押していただけるといただくと、こんな感じでシーケンサーの画面が表示されます。1から16パートがずらっと並んでる感じになってますね。で、録音の方法っていうのはですね、いくつか種類があるんですけど、今日は、リアルタイムレコーディングっていって、この録音ボタンを押すとクリックが流れるんですけど、これに合わせて演奏して、録音していきたいと思います。でですね、今回ループボタンっていうのを使いまして、このループボタンを押すと、例えば8小節とか2小節とか4小節とか、そういった4小節、設定することによって、4小節の場合だと4小節になったらまた1小節に戻るみたいな感じのループになります。でこれを例えばドラムを4小節取って、その後ベースを4小節みたいな感じで、どんどん曲を組み上げていくっていうのが、やっていきたいと思います。
中ではですね、その他の機能としまして、この FA にはサンプラーが入ってまして、SD カードですね、 SD カードに音素材を入れていただければこちらのサンプルパッドで鳴らすことが可能になります。これはですね、その先ほど作曲する際にシーケンサーを使ったと思うんですけど、シーケンサーにも、このサンプルパッドで、例えばですね、その効果音とか入れたいんであれば一緒に録音することができますので、オーディオを使った作曲がこの本体、FA だけでできてしまうっていう非常に便利な機能となってます。で、このサンプラーのパッドなんですけど、ピンクに光っている時はこのサンプルパッドになってるんですけど、その他にもいろんな活用法があります。パッドユーティリティからパッドモード入っていただけると、このようにいろいろパートセレクトだったりパートミュートだったりいろんな機能があるんですけど、僕がよくライブとかで使うのはパートセレクトってやつですね。パートセレクトってのは、2番を押していただけるとなるんですけど、1から16パートってのを、まあ、選択する際にこう上下で移動する。なので1から例えば15とかに飛びたい場合ってこういかないとダメですよね。これをサンプルパッドでパートセレクトにしていると、1から15っていうのをこう瞬時に飛ぶことができるんですね。なので、非常にライブの時とか、ここは自称してて、暗いところでも見えますので、ここに例えばなんか、例えばテープとか貼って音色とかを変えておけば非常に見やすいとなっております。最後にですね、一曲この FA 本体のシーケンサーを使って作ってきましたので、サンプルパッドではパートセレクト、そしてですね、こちらのつまみだったりとかもいろいろ触って演奏してみたいと思います。それでは聴いてください。はい、皆様いかがだったでしょうか。 FA06 非常に盛りだくさんな、機能が盛りだくさんだったと思います。今日ですね、ご紹介できなかったポイントもいっぱいありまして、例えばですね、オーディオインターフェース機能、これはですね USB でパ
パソコンとつないでいただければコントローラーにもなりますし、そのまま FA のですね音色が USB オーディオとしてオーディオインターフェースとして録音もできると。こちらあの本体だけでも曲が作れますし、パソコン制作でもすでに曲を作っている人はオーディオインターフェースとして使ってみるのもいかがなんじゃないでしょうか。あとはですね、音色エディットがですね、これまたすごいできまして、スーパーナチュラル音色っていうのを FA は進んでますので、例えばピアノだったらピアノのハンマーの音をもうちょっと強くしたりとか、そういったことも、できますので、自分だけの音色を作ることも可能になっております。であとはですね、ローランドがですね、音色を配布するサイト、ローランドアキシャルっていうものがありまして、それはオンライン上になるんですけど、FA 内に入っている音色以外にもですね、カテゴリーに例えばそのバンドだったり ダンス系だったりとか、いろんな音色を配布しているので、そこをチェックしてみるのもいいかと思います。はい、そんな感じですかね。普段はですね、僕も車はあるんですけど、あんまりその近場のスタジオだったりとかだと車を走らせたくないなって時に、やっぱり重たいシンセだとそれができないんですけど、 FA だと 5.6 キロしかないので、車がない人でも簡単に持ち運びすることができますので、とてもですね、機能もいいし音もいいし、どれもいい、普段僕も気に入って使ってる機種になっておりますので、ぜひですね、手に入れて、FA の良さを実感してみてください。ありがとうございました。